はい、どうもスバルです。実況第5弾になります。今回私スバルがチョイスさせてもらったゲームはこちら、コーリング黒き着信をプレイしたいと思います。初のホラーゲームでーす。やる前からちょっとね、ビビってますけれども、ぜひともねクリア目指して頑張りたいと思います。では、ニューゲーム始めたいと思います。うお、もうね、なんかね、もうこの着信音がほんと怖いんだから、ほんと一応ね、なんかね、電話が Wii リモコンになってるらしくて、でも Wii リモコンからなんか音が流れるんですって。で、それだとね、ご視聴されてる方がね聞こえないと思うので、Wii リモコンの音をこのテレビの方の、出力のスピーカーに変えときました。で、ちょっとね、撮影する前に一回だけちょっと、操作方法だけちょっと触らせていただいたんで、ぎこちなくはないような動きにはなるかと思います。はい。で、最初からね、多分ね、言っときますけどね、悲鳴とかばっか聞こえるかと思うんで、もうビビリのスバルなんで。で、ストーリーの方を、読まさせていただきます。ストーリー。巷でまことしやかに噂されている闇のサイト、黒のページ。普段は真っ黒な背景にカウンターだけのそのサイトは、時折チャットルームにつながるという。チャットルームに入った闇に見入られし者は、深淵からの着信を受け、生と死の狭間にある境界に取り込まれ、永遠にさまよい続けると言われている。今日も、そして今日もまた噂に招き寄れられた好奇心旺盛な者たちが黒のページに集うのだ。ふと気がつくと見知らぬ一室に佇んでいた。ここがどこだ、どこなのか、なぜここにいるのかわからない。ここはどこだ、ということで、はい、ストーリーはこんな風に書いてありました。で、Wii リモコンとヌンチャクを使って操作をしていくということです。はい。ヌンチャクなんて初めて使うんですけどね。で、キャラクターが何人かいる感じですね。はい。序盤はね、なんか、チャットしてるのが、ちょっとある感じですね。はい。もうね、やる前からめっちゃ怖いんですけどね。本当に。どうしようかな思いますよ、本当。わあ、もうやめて、もう。ああ、なりすぎ。ほら、もうやめて。もう。怖い。ほら、もう。え？ほら、後ろになんかいるんちゃうの？ほら。もしもし。ほら、いる、ほら。え？ほら、もう怖い。コーリング。何これ。9961960。何？どういう意味なんでしょう。怖いな。近藤さんがかなり強度しているようだ。一応ね、説明書の方もちょっと読まさせていただいたんで、操作方法もね、ある程度わかるかと思うんだけど、でもこれ結構あれだよね、時間かかりそう。ほんとかかりそうです、これ。
うわ、ホラーって感じですよね。うわのホラー的な。こう、背筋がゾクゾクっとするようなね、怖さやと思います。で、またこの、ウィーが、何その、ロードして読み込んでる時のその機械音がめっちゃ怖いんですけどね。キャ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 言うからもうめっちゃビビるんですけどね。本当に。やめてほしい。やめてほしいですよ、本当に。ああ、もうなってるよ、なってるよ。なってるよ。ここはどこだ、で、ここに連れてこられたっていうことですよね。はい。操作中の視点はウィリーもこのポインターで操作します。画面端にポインターを寄せると向いている方向を変えることができます。はい。また Z ボタンを素早く2回押すと Z ボタン、ヌンチャクの方やね。後ろ振り返ることができます。はい、まあ、とりあえずこういうのは何でしょう、その一緒にやりながらね説明していく方がいいかもしれないですよね。はい。で、ウィリモコンで、こう、視点をこう見るってことですよね。で、Z ボタンを2回押し、おほ、こういうことか。なんか画面が、あれ、汚いんか。ちょっと、調べられるものにウィリモコンのポイントを当てるとアイコンが変化します。入手したメモアイテムはメニューで確認することができます。なるほど。はい。サーチは B ボタンで解除。この操作がねなかなか慣れないんで。はい。何もない、何もない。はい。何もない。はい。この猫気になるな。あ、セーブすることができます。なるほど。黒い猫はこう、あ、できますね、セーブ。じゃあ一旦ちょっとセーブしましょう。はい。はい。7分。あ、ちょ、戻る。はい。何もないよね。はい、はい。何もない。はい。なんかある。これは？これは何ですか？あ、ちゃんと開けてないのか。ほらね、松の木。外れてしまった携帯の木の一部、さまざまな場所に散らばっています。集めることでギャラリーのロックを解除することができます。よし。とりあえず、これは。何もない。なんか血これ。血じゃない。え？電話です。電話やけど。あかんあかん。手筋がゾクゾクっとするぞ。はい、入手。はい。はい、はい。A ボタンで番号します。
あれ、こ、ウィリモコンから。ほら。ほらもう、ほらもう、ウィリモコンからなんかしたけど。ちょっと、やめて。はい。はい。はい。で、こっち、こっち。こっちに、はい。トイレだよ。トイレ、トイレに、暗くてよく見えない。まあね、空ね。うおーうおーおー、ちょっと、え、ほら、なんかいたけど、ほら、ちょっとやめて、ほんとに。何も見えない、何も見えない。怖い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 。はいはい、 A ボタン開かない。はい、ちょっと待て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 。そこに入るな。おおお、え、捜査中に例に襲いかかれることがあります。襲いかかれてしまった場合は、あ、フルフルフル、はいはいはい。あ、え、恐怖値が上昇し続けてしまい、限界を超えるとゲームオーバーになってしまいます。それやばいな。オッケーオッケーオッケー。つまり恐怖最強にならへんかったらいいことやね。わかったわかった。早くして。はいはい、振ってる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 。はぁ、手汗握るっちゅう、もう怖いから本当に。ちょっと、はい、開ける開ける開ける。暗くてよく見えない。暗くてよく見えない。暗くてよく見えない。ん？暗くてよく見えない。あ、これ解除デート、ほら。なるほど。つけたり消したりだよね。ん？なんか消えた。解除デート、どっかの風景画が飾られてある。怖いな。ちょっと待て、調べてみたが、この炭素の中には特に何もないようだ。ほほ、この人形絶対怪しい。これで市松人形が置いてある。お、詳しく調べられるものがあります。該当するものをウィリモコのポインターで調べるとアイテムサーチ。なるほど。頭頭、無表情の人形の瞳がじっと前を見ている。ん、足、なんか書いてあるんじゃないこれ。近藤十三と書かれている作者の名前だろうか。ほう、なんかないのかな。何か握っているとか。かといって別に何もないよね。はい、多分何もないと思います。未完成の人形がいくつもの箱に入っている。怖いね。ん、ねえ、俺もなんか欠けてあるやろ。ほら、なんかこれ人の顔に見える。これ怖い。ほら、え、はい、開かないよ、こっちは。ほい、開かない。あ、なんや。隙間など調べたいときはアイコンが覗き、アイコンが変化します。うん。じゃあ見てみましょう。
何かいるよ。ほらほら、倒れてるんじゃない、これ。ほらほら、人が、ええ、ほらもう、ほら顔だよ。何かの気配を感じたときは注視になります。注視中は周囲を確認し終わるまで移動することはいけません。ほうほうほう、ね、こ、何もないよね。こっち、ん、さっきのとこ、おーっと、ちょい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 、ちょっとZやな、これ。バックして逃げよう逃げよう逃げよう、ほら逃げよう。ちちちち、赤い赤い赤い、立てつけすいません、立てつけの悪いドアなどの中には強引に開けることができるものがあります。フルフルフル、はいはい、フルフルフル、早い、早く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 、ちょっと待って、ほら、バカバカ、バカ野郎、本当に怖いって本当ね。これセーブしよう。もう時間、おーっと、はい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 、黒電話、ほらまたリモコン、ほらもうちょっと待って、後ろにいるんちゃう、ほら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 、いて、ほらほら、ちょっと待って、ほら、待って、ほら、あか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 、どうしたらいいの、どうしたらいいの、来る、来たらあかん、セーブできますね。はい、しましょう。はい、上書きします。あー怖かった。じゃあね、とりあえず時間も時間なんで、今日は、この辺にて終わりたいと思います。ではね、次はまたここからの続きになります。ではご視聴ありがとうございました。ではね、バイバイ。